皆さんこんにちは、大久保さくら子です。今日は私を知ってもらうために1分間の Q&A に挑戦したいと思います。小さい頃の夢はパン屋さんでした。自分のチャームポイント、なんかチャームポイントが私ずっと分からなかったんですけど、最近ちょっと言われるようになったのが、なんか黒目がすごいキラキラしてるって言われることが多くて、なので黒目をチャームポイントにしようかなと思いました。今一番欲しいもの、そんなにないけど、あ、電動スクーター。100万円あったら何を買う？具体的に100万円あったら電動スクーター。自分の性格は、なんか、なんですかね、おっとりしてるようでめちゃくちゃせっかちかなって思います。自分にとって一番のごちそうはアヒージョ。犬派猫派、選べないけど本当は猫派だけど犬飼ってるんで犬派にしときます。もし透明人間になったら、何しよう。終わりました。これだけ。ちょっと待って、透明人間になったらどうしよう。透明人間になったら、お店がもう閉じた後のデパートとかスーパーの中潜り込んでみたいです。小さい頃の夢、パン屋さんだったんですけど、私のお母さんが本当に私が生まれた時からずっとなんかホームベーカリーっていうんですかね、あれで朝焼いてくれてたので、朝起きた時の匂いが、パンが焼けた匂いで目覚めるっていう幼少期を送ってたので、ずっとパンが好きで、パンの焼きたての匂いが好きで、で高校生の時にパン屋さんになりたいと思ってパン屋さんでアルバイトしてた時があったんですけど、そこでさらにパンを好きになって、なんか今も炭水化物でパンが一番好きなんですけど、なのでこの仕事してなかったらパン屋さんになろうと思ってました。食パンかフランスパンか塩パンですかね。あ、シンプルなのが好きですね。はい、今一番欲しいもの、電動スクーターは、今街中でループってあるじゃないですか、あれをこの前初めて乗ってちょっと怖かったんですけど、最初はでも乗ってるうちに、あれめっちゃ楽しいと思って、これだったら安全だしスマートなので狭い道も入れるかなっていうのと、なんか都内にいると車は別にはそんな必要ないし、でも自転車もちょっと坂つかれちゃうし、電動スクーターあったらいいなって最近思いました。余裕で買えちゃいますよね。電動スクーター買って、あ、プレステ5もいいですね。プレステ5今手に入らないんですよね、なかなか。ゲームしますね。人をバキュンバキュンってするゲームします。打つゲームですね。自分にとって一番のごちそう、私最近アヒージョに本当にハマってて、もともとニンニクがすごい好きなんですけど、でも自分家で作るとニンニクの量とか具材って選べるじゃないですか。なのでニンニクマシマシマシで作って食べたら、外で食べるより家で食べた方がなんかニンニク濃く作れるって思って、最近はもう撮影終わったご褒美だったりの時にアヒージョ、ニンニクだらけのアヒージョを食べながらビール飲んで、あーってするのが最近のお気に入りです。エビ、ブロッコリー、パプリカ、あと何入れるかな、あとこの前ジャガイモも入れてみたんですけど、すごい美味しかったです。なんかガーリックポテトみたいな、あとしめじ、あ、しめじじゃない、エリンギか、なんかこういうなんか家族みたいに寄り添ってるやつです。以上、大久保さくら子でした。バイバーイ。System shut down.